今回もやってまいりましたくしゃみでお話のコーナーがやってまいりました、今回はですね、怖い話ということでくしゃみで怖い話をさせていただきます。これ本当に怖いので注意してください。怖い話が苦手な方はそうですよ。もうここで閲覧をやめるか、そうですね、音を小さくするか、この順番でいきましょうか。久しぶりにくしゃみするな。ちょっと1ヶ月ぶりぐらいかもしれない。なわけねえだろところに組のがいた。カップルはドライブ中のお遊びがてら心霊スポットに行くのに誰だ。心霊スポットに彼女と彼女になり彼女心霊スポットに彼女とおきさりにしておかりさよしよしこの時間にそれ心霊スポットはやばいよな。おい私はおきなりさ心霊スポットに戻った。そういいかバカ彼女バカいいかその帰り一人の主人がこっち手を振っていた。手をひるまなくてここで手をやる。彼女はこんなに彼女どうだよ役のこのおおてるもの俺の人間がないんだと教えてあげた。正解。彼女が握手そして手をこう見つけていた。怖いお話でした、逆拍手ということで耳の毛もやらず恐ろしい話でございました、ね。まあ皆さんも心霊スポットとかであんま悪ふざけしたりね置いてったりとかしないようにということで本日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録よろしく。